立ち、空が急に真っ黒になりました。ひやりとした風が吹き、ポタポタと雨が落ちてきました。夕立ちだ。くす原にいたうさぎの子は大急ぎで木の下に駆け込みました。そこへ、ひゃあずぶ濡れだ。しぶきを散らしながらたぬきの子が飛び込んできました。やあと言いかけてうさぎの子は慌てて口を押さえました。たぬきの子もうさぎの子に気がつくとぷいっと横を向きました。2匹は昨日喧嘩をしたのです。プリプリして別れたきり一度も口を聞いていません。2匹は相手の顔を見ないようにして少し離れて立ちました。雨はザーザーと激しくなり、目も開けていられないほどです。その時、2匹の頭の上で叩きつけるような音が鳴り渡りました。雷です。2匹は倒れるように地面に伏せました。それから少し時間が過ぎました。気がつくと2匹はしっかり寄り添っていました。そしてまたしばらく経ちました。雨が上がり、あたりはカラリと明るくなりました。やんだやんだ。2匹は木の下から飛び出すと手をつないで走り出しました。夕日がカッと照りつけ、セミの声が聞こえてきました。